西宮市の皆さん、こんにちは。神戸市東灘区でハウスクリーニングの会社のこそという会社の社員の岡村と申します。私どものお掃除サービスの一つ、エアコンクリーニングでは、売上の一部をテラルネッサンスという国際平和維持活動をしている NPO 法人に寄付をしています。のこそのサービスを利用していただくことで、エアコンはきれいになることはもちろん、お客様は社会をより良くする活動に参加することができます。同じサービスなら、社会をより良くすることができるものを選んでみないでしょうか。ありがとうございました。